反撃猛攻悟空とベジータ。オメガハーツか。君からは危険な香りがするよ。いつの間に。父さん、大丈夫ですか？やったぞ。何かがうごめいている。何？驚いたかね。私は不死身なのだよ。不死身だと？では私から行こう。オレン、あれ行くわよ。それしかないね、姉さん。合体した。驚いた？まあカミンとオレンでカミオレンとでも呼んでよ。さっきよりインパクトがないね。ラグス、ラグス、また君の力が欲しいんだ。嬉しい。来たね、ラグス。俺たちで。僕たちが相手だ。貴様ら。
銀色のオーラ、完璧ではないということか。私のガラスよ、切り刻め。誰だおめえ。私はラグス。下がっていろ。奴らには散々コケにされたんだ。俺がやる。また進化した。第11宇宙での大乱戦、ついにハーツがその実力を見せる。次回スーパードラゴンボールヒーローズ激闘第11宇宙頂上決戦、絶対見てくれよな。